佐藤ひろこでしょうねを始まるよ。Ladies and gentlemen, this is 佐藤ひろこでしょうねを。こんばんは、佐藤ひろこです。佐藤ひろこでしょうねを、今夜は第166回目の放送です。6月12日日曜日、皆さんそれぞれいかがお過ごしでしょうか。関東はすっかり梅雨モードですね。梅雨入りしたということで、確かにしっとりとした日々が続いておりますね。雨が降ったりだとか、時々見せる、でもこの晴れ間がなんだか嬉しくなって、調子に乗って傘を持たずにお散歩1時間ぐらい出かけると、帰りやんわり、濡れて帰ってくるというのが最近のルーティーンの私でございますが、ねえ、まあ、梅雨ということで、私のお家の庭状況としましても、また雑草がギュンギュンと、この恵みの雨って本当によく言ったもので、自然がそれを表してくれているような、そんな感じがしますが、案外私梅雨嫌いじゃないんですよ。雨も滴るいい女なんて言いますけど、こう雨が草木をの汚れを落としてくれて、より景色が明るく華やかに見えてしまうのがこの梅雨の時期なんだよなと思います。みんながよく言う雨はどんよりやだわじゃない、何か別の角度から素敵を、キラキラを一緒に見つけられたらなと、そんな風に思っている佐藤ひろこでしょうねでございます。さあ、今夜はいただいているメッセージしっかりとご紹介していきつつ、佐藤ひろこからもお知らせと、新しいメッセージテーマもね、今日は発表していかないとなというところで、今夜も元気いっぱい30分お付き合いよろしくお願いいたします。この番組は介護サービスアイケアステーション、干し芋王国土佐木農園、水道電気のことなら株式会社水井、餃子ストラップでおなじみ石川畳店、東武日光駅前ジェラート専門店ジェラテリアヒロの提供でお送りします。空を染める青の衣もまと、願いは命の星降る流星。まずは一曲お送りします。佐藤ひろこで流星。緑の産声は奏でた、空を切り裂くような声で、風はほら命を今運んでゆくから、僕らは流星、祈り
お送りしたのは佐藤ひろ子で流星でした。この後はあなたからのメッセージをご紹介していきます。佐藤ひろ子でしょう。佐藤ひろ子がお送りしている佐藤ひろ子でしょうネオです。メッセージ届いています。ご紹介しましょう。まずはこの方、ラジオネームよちゃき、ありがとう。ひろこさん、こんばんは。こんばんは。先日宇都宮で行われたひろこさんのライブを拝見しました。来てくれてありがとうね。今回は友人を誘って3人で行きました。友人もとても喜んでいて、今度仕事先の女性を誘うって張り切ってます。小磯康雄さんと片野敦さんが参加していて、特に片野敦さんはかっこいい。あの少年のようなキラキラした瞳はイチコロです。そしてやっぱりひろこさんのライブは最高です。テレビを見る人が目の前で歌っているなんて、出川哲朗さんじゃないですけど、やばいよやばいよです。あっという間の2時間でした。次回も楽しみにしていますと、いただきましてありがとう。そしてもう一つ、ラジオネームもろきち、ありがとう。5月28日にひろこさんのライブに初めて行きました。テレビや配信動画で見ていた人が間近にいるってことにすごく感動してます。また気さくに話してくれて嬉しかった。また自分は足にハンディがあり、階段を上がるのが大変でしたが、そのことをひろこさんが心配して言っていただき、ありがたく思いました。また次のライブも参加させていただきますというふうにいただきました。もろきち、そしてよちゃき、どうもありがとう、ね、私もなんですかね、こうラジオネームだったりとか、あと配信の名前、なんていうの、配信ネーム、こう配信ネームじゃないよね、なんていうんだろうね、
そういう、あ、え？ペンネームっていうんだろうね、あのそういった方、名前しか知らなかった人に直接会えたりとかすると、おー、あの人かみたいな感動ありますよ。だから一緒です、同じような感動で多分私も抱いていたかなと思います。いやね、私自身も久しぶりのライブで本当に楽しくて、出会えたこともお話できたこともすごく嬉しかったです。本当に会いに来てくれてありがとう。なかなかね、会いに来づらい環境下ではあるかもしれないけど、やっぱりそういった状況でもやっぱり会いに来てくれるっていうのが死ぬほど嬉しい。だから本当にどうもありがとう。次回のライブは7月23日土曜日です。こちらも宇都宮ビートクラブスタジオにて夜7時からイベントを行いますが、今回はゲストにお二方ご用意じゃないや、来ていただくことになっています。まずはね、私の方の応援もしてくれてる、本当に仲良くさせてもらってるハイタッチっていうバンドとですね、地元のバンドと、あとペリーズという、このねペリーズの、あの今2人組らしいんですけど、そのお一人はですね、あの吉本興業でもおなじみの大坪ベリー大坪くんのバンドなんですね。どんなライブになるのでしょうか。ぜひ楽しみにしていてください。メッセージ皆さんありがとうございました。さてこの曲かかってきました。今年は一期一会栃木国体、一期一会栃木大会が開催される年ですね。私その歌を歌っておりまして、今月6月25日土曜日に宇都宮オリオンスクエアにて国体100日前イベントが開催されます。私も出演いたしますので、ぜひ会いに来てください。それでは1曲、一期一会。夢を感動へ、感動を未来へ、心を一つに、夢は分かち合える、ときめきを胸に、情熱風。
お送りしたのは佐藤ひろ子で一期一会でした。佐藤ひろ子でしょうネオ。佐藤ひろ子がお送りしている佐藤ひろ子でしょうネオです。6月12日今日は今日をお誕生日を迎えた方おめでとうございます。そしてもちろんお誕生日以外にもたくさんの記念日がありますね。はい、児童労働反対世界デー、あと恋人の日、エスペラント、合ってる？エスペラントの日、エスペラントの日、はい、アンネの日記の日、すごい、まあまあいいか、ピンポイントですね。バザー記念日、バザー、はあ、宮城県民防災の日。防災の日って全国じゃなくて各市町だったりするの？ロシアの日、独立記念日だそうですよ。あ、そうですか。まあ、パンの日とかなんかいろいろありますけれども、実は私ですね、はい、おとといですか、6月の10日に会社を設立いたしました。なんかこう自分の中で一つ記念日が増えたような、そんな感覚です。自分の中の記念日って誕生日がさ12月の8日でしょ。なのでなんかもう一日誕生日ができたような、そんな感覚でいるんですけども、はい、ついうっかり私も代表取締役という肩書きがつきまして、はい、一社会人としてまたね今後も頑張っていこうかなと、こういうところです。株式会社キュームという会社を設立いたしました。音楽、映像、イベントの制作会社となりますね。特に音楽と映像に関してはものすごく力を入れて頑張っていきたいというところです。で、まあ、うちの会社がせっかくできてこういった記念日もできたので、ちょっとそれにちなんだね曲をかけたいなと思って、やっぱハッピーバースデーかなって思ったんだけれども、今流れている体温という曲が自分の父のことを思って書いた曲で、私、父が例えば亡くなった日も、よく言えば記念日そう、父が亡くなったのもそういう大切な日っていうのってあると思うんですよね。で、また彼と過ごした時間一つ一つもなんか記念日だったよなと思ったら、なんかこっちの曲の方が皆さんに聞いてもらいたいぞと思ったので、おととい会社を設立して新しい記念日と大切な守るものができた、私から皆様へプレゼントということでこの曲をお送りします。佐藤ひろ子で体温、最後までお聴きください。悲しませてしまった時、大嫌いな父さんが残してくれたものは何？形には見えないけれど、その手を離さなかった。
タバコに火をつけた。お送りしたのは佐藤ひろ子で体温でした。さあということで今夜の放送はいかがだったでしょうか。はい、まあ、今話にもありましたけども、おとといね6月10日付で会社を設立いたしました。記念日がまた一つ増えたような感じということで、メッセージテーマを新しく発表いたします。皆さんから送っていただきたいメッセージテーマはあなたの記念日教えてです。まあいろんな記念日が毎日あると思うんです。何々記念日、どうした記念日、初めてキスした記念日、まあ、結婚記念日とかっていうのもあると思いますけどね。初めてな、何があってどうしてキスしたのみたいな、何があってどうして手をつないだその記念日の話詳しく聞きたいと思います。はい、あなたの記念日教えてです。メッセージは CRT 栃木放送のホームページから、ホームページのメッセージフォームからお送りください。たくさんのメッセージお待ちしています。さあそして最後になりますが、メッセージ一つご紹介していきましょう。ラジオネームニッコニコありがとう。ひろこさん15日の放送で
ニッコニコ今度番組ゲスト出てみないとおっしゃっていましたね。ゲストで呼んでいただけるなら喜んで出演したいです。ひろこさんとお話ししてみたかったのでオファーいただけたらすぐ栃木放送へ飛んでいきますというふうにいただきました。ありがとうございます。実は今この番組栃木放送で収録してないんですよ。でなのでもし出演していただけるんだったらば多分 Zoom での出演かなと思いますのでまたちょっと相談していこうね。さあ今週はこの辺でお別れです。また来週お会いしましょう。お相手は佐藤ひろこでした。この番組は介護サービスアイケアステーション、干し芋王国土佐木農園、水道電気のことなら株式会社水井、餃子ストラップでおなじみ石川畳店、東武日光駅前ジェラート専門店ジェラテリアヒロの提供でお送りしました。明日もいい日でありますように。Chica